願いします。見える？そうだけどね、今年はね。何そんなこと？何もしない。そうするのもびちゃびちゃだしね。うん。これ砂利道じゃん。これ行き違える。やっぱね、これ U ターンできる？車いるけどみんなどこ行っちゃったの？歩いてっちゃったね。残念。川が流れてる。綺麗。行けねえのか。行けないんだね。全然減っちゃうだね。とりあえず牧場ソフトクリーム一旦いい？お願いします。寒いの。夏はすごい見てたのにね。うん。ちょうど見た。でかい。でっかい。すごい。ほらここ。あ、ペロシケもあるじゃん。あれもうまそうだね。ああ。ここでも食べられんだ。
匂いがすごい。すごい。やっぱ見れないんだ。あ、ここから見えた。へえ。じゃあすごい暑いのかな。あれがどこに流れてるか。ん？花屋ホテルとかで富士宮。本当だ。ここにも書いてある。ほら、金融旅館。ここに流れてるからね。やっぱこっちだ。低いよ。あと鹿の上。そりゃそうか。そうだよね。この辺はいけないよ。行きますか。ここ開いた。ちょっとの差だね。待ってればよかったね。本当はあっちからなんだよね。受付ここ。じゃあそこのロッカーに。100円あるよ私。これにカメラと車の鍵よって。そう。今2人しかいない。本当？うん。何人いた？あー気持ちいい。ほんと。今2人だけになっちゃってる。入っちゃおうか。暑いんじゃないこれ。本場色ってどういうことなんだろう。すごいね。来てる。あんな上まで行くの。坂あんなに登ってるの。うん。ここじゃいくつもあるんだ中に。こことほら右もそうだ。